次は野球だこの野球ゲームだ俺の魂をかけようグッド私は歌教員の魂だダービーお前がジョータロに敗北した瞬間わしがお前をたたきのめしやる忘れるなよ <laughs> まずはチームを選抜してください ジャガーズジャガーズなるほど先行高校好きな方を言いたまえ先行いいでしょうジャガーズが先行ですね Five hours later. 今、一体何をしたんじゃボールが投手の手を離れるより先にバットを振ったぞ、今お,おい、ジョータロー何を試しぶりばかりしてるんだ答えろジョータロー何野球のルールは知っている。ゲーム操作はやりながら覚えるぜ。な,なんだと今のまったくタイミングのずれた無様なスシング 調査の仕方お前このゲーム初めてだな に収まってから振り寄ったど素人だジョー太郎様テレビゲームそのものをやったことがないな るのだお前は自分の魂をかけたんだぞもう降りることはできないのだやれやれこういう時は励ますもんだぜ一回の表だまだ始まったばかりだ頑張れジョータローた何を考えているんだいくらお前のスタープラチナが超精密な動きができると言ってもテレビゲームに無知の人間が奴に勝てるとでも思っているのかジョータロウ <laughs> 仮に。 ど素人を装ってこの私を油断させるって作戦なら一回表ツーアウトツーストライクノーボール続いて投げますいいだろうもうバッティングの方が大体を覚えたなに今んて言ったんだこいつジョータログッド なかなか面白いゲームだおーは入った嘘じゃろう嘘じゃろう,う <laughs> 太郎貴様さっき何と言った覚えたバッティングは大体覚えたと言ったのか二度言う必要はねえぞこいつ確かに初心者だった超精密なスタープラチナの動きを持つ空城ジ太郎フフ <laughs> 面白い私の敵はこうでなくてはな そのまま行くんじゃそのままおいダービー聞く気はないと思うが一応優しさで言ってやる。 間違いなく外角高めのストレートを選択したブッダのような聖人だろうと兄のような天才作詞だろうと魂までコントロールすることは絶対できないジョータロウまさかイカ様はしていないよなアイドルアイドゥアイドゥいるいる何イカ様をしているだとイカ様をジョータロウ貴様機械に何か細工したなノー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 ノえっ 細工ではないのかのイカ様をしているのは分かっているどんなイカ様をしているのだ <laughs> <laughs> 反応なしだクソ質問はイエスノーで答えられるものでなくてはならない投げろジ太郎！貴様のイカ様を暴いて魂を抜き取ってくれる さて続けようか東京予告は外角高めストレートイージーわ <laughs> からないイカ様がわからないジョータロの魂は最後の最後まで。 魂をストレートを投げたという意志だったそれなのに変化したなぜなんだなぜなんだよやっつけてやるぜダービーわからんがその学望がイカ様の正体だえそうだろうイカ様をしているのはこの辺だな <No. S 1> スタープラチナをイカ様に使っているなノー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 んだろジョータローイエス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 イエううわ俺は俺は相手の心が読めるんだ俺はジョータローの心が読めるんだぞしかしなんで読みと違うボールが来るんだなんかこいつ年取ったように見えるぞとても20代の若者には見えん。 ダービーお前の投球の番だぜ早く投げろよ4対31点ぐらいすぐに逆転してやる俺はゲームの天才だ負けるはずがない俺はゲームの天才だ負けるはずはない精神力だって百戦錬磨の無敵だゲームの達人は人生の達人だこれしきてダメージを受けてたまるかし,しまったうっかり魂を離してしまった コントローラーにジョセフのスタンドが伸びているおおっとしまったこんなくだらねえことイカサというのはコントローラーをくく後ろからさてと。 あとはこいつの始末だけだなドギー許してくれ他教員の魂だって戻しただろうこれで元に戻ったじゃーねえか許してねねね許すか許さねえか心の中を読んでみりゃいいじゃーねえかノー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 質問だ右の拳で殴るか左の拳で殴るか当ててみな ひともに右でやってくれ。ノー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 ノもしかしてノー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 